1504円です。お客さんにもらった。へえ、勉強ですか。大阪のお土産。こんにゃくは俺のまかないなんだ。ダイエット中です。いいですね。ここに小田原屋さんっていう練り物屋さんがあるんですけど、はい、そこに具材持っていくと、はい、その具材で練り物作ってくれてて、揚げたてしか食べれない。これが黒いやつだろ。あ、お疲れ様。あ、お疲れ。お疲れ。お疲れ。一日頑張ったな。いや、そうすると怪我するんだよな。はい、ありがとうございます。
感じですかね。これで大体見た目は完成です。500円です。はい、じゃあちょうどお疲れします。あった方がやっぱ伸びんのかなとか、分かんないですよ。屋台の店員面白天使のなんかラーメン屋台とかあって、はい、の動画伸びたかな、なんかそういうなんかタイトルとかもいろいろあるのかな。じゃあちょっと一緒に考えましょう。コメ欄荒れないようにしないと。こんにゃくは俺のまかないなんだ。ダイエット中で。いいですね。絶対ヘルシーで。え、これ何ですか。これはジャガイモですね。おじゃが大きいですね。これ1個丸々。そうですね。じゃがバターにするんですよ。ここから、はい、おでんのじゃがいものじゃがバターで。最近暇だからな、あんま入れるとか。うわ、美味しそう。おすすめの具とかってあるんですか。つくねとか、はい、あとこのこんにゃく、はい、こんにゃく、この八王子の老舗のこんにゃく屋さんのこんにゃくで、はい、中野屋さんっていうんですけど、はい、125年ぐらいやってるようなこんにゃく屋さんで、めっちゃ柔らかくてうまいです、このこんにゃく。絶対食べます、こんにゃく。あとつくね手作りでね、はい、あとさつま揚げ、はい、ここに小田原屋さんっていう練り物屋さんがあるんですけど、はい、そこに具材持っていくと、はい、その具材で練り物作ってくれてて、はい、こんな感じですかね。この例えば今日は紅生姜と餃子店と、はい、なんだっけな、海鮮店ってあるんですけど、はい、具材持っていくとこれでこんな形にしてくださいって言うと作ってくれて、はい、やってくれてます。いいですね、地元のお店で。これなんですか、美味しそう。これつくねです。二度引きつくね。自家製ですよね。そうで、これで紅生姜天ですね。今日は海鮮と餃子。
完成ですか。あとは分けば。はい、楽しみです。お客さんにもらった。勉強ですか。大阪のお土産結構いろいろありますね。青森のやつとか。へえ、かっこいいっすね。お疲れ様。お疲れ。一日頑張ったな。自分にご褒美だ。みんなサラリーマン。椎茸。
サッカー行かないですか？サッカーやめて。おみさん水曜休みじゃない？これ以上行動はないでおみさんないで。ほんと？無理無理無理。できるよ。そうなの？できるけど。あ、ゴクロもできるけどさ、やるとなったらすごくさ集中しちゃう感じ？頑張っちゃう。あ、いいじゃないですか。どうせやるなら頑張っちゃう。20日と27日やんない。頑張っちゃうからやんない。やんない。そっか。なんかついついさ結局本気になっちゃうね。うんうん、いや、いいじゃないですか。本気になるのは嫌だよ。遊びも真剣じゃないですか。つい本気になるんだよね。いいと思います。詳しい詳しい。いや、そうすると怪我するんだよね。普段動かしてない体なのにさ。いやいやいや。最初からテンション上がる。そっちとなってる感じ。どこか。何か聞きようがある。はいよ。いや、言うてまだ2キロの3、あ、うなんでしたっけ、おすすめ。だし割り。はい、だし割りお願いします。意外と効きますか。マジっすか。いや、楽しみです。おでんのガスとサイズ。ありがとうございます。ちょっとね、七味を振って飲むね。へぇー。氷がハントに伝えたような疲れたの部分もあるのかな。で、無意識の現実逃避なども食べちゃうみたいな。ありがとうございます。そしたら、あれ意外とほっとしたみたいな。なんか、そんな一連の動きに僕は…注文いいですか。はい。つくねお願いします。はい。あとおすすめあります？ね、じゃがいもでしたっけ。あ、はい、じゃがバター、はい、じゃがバターお願いします。はい。あとはんぺんも。はんぺんじゃがバター。海外にいるんだろう。注文していい感じですか。はい、じゅんちゃんください。はい。何でしたっけ。もちきん、もちきん、もちきんと、どこ、あ、しらたき、しらたき、おい。あと、じゃがバター。じゃがバター、はい、じゃがバターとかいきます。あ、わかりました。別皿で。はい、ありがとうございます。天才だね。苦手だ。苦手。天才苦手。
わかるかありがとうございますとして大阪はい、みんなずっこけるでしょ。ありがとう、みんなずっこけるでしょ。ありがとうございます。すごい、ありがとうございます。なんか NHK で